まで力の差を見せつけられてまだ歯向かうのか。これしきのことで負けてたまるか。無抵抗な奴らは切りたくねえが、剣を向ける奴は別だぜ。面白かった。やるじゃねえか。力がみなぎってきたぜ。エルン、私はお前の指揮に従うつもりでいる。時間を無駄にしている暇はない。早く指示を。すまない。すぐに指揮を取ろう。我が命に従いその姿を現せ。どけどけ。
トよ、チャンスを見誤るなよ。はい。お前たちにこれ以上暴れさせん。負けないぞ。父上のためにも絶対。我らサルラスの兵士を舐めてもらっては困るぞ。やるな。癒しの力よ。我が命に従いその姿を現す。我が命に従いその姿を現せ。オイラたちは負けるわけにはいかないんだ。